はじめましての方もこんばんは。積みプラを取り出そうとしたら崩れてしまって焦って眠れない男ゆちです。皆さんは積みプラを取り出すとき山を崩さないように取り出せていますか？僕はそれなりに取り出せていると思っているのですがね、その時差で急に崩れてくるんですよ。崩れた後の山を見るとこれかだすのめんどくせーです。このチャンネルでは僕のアホな日常を語る動画ではなく、ガンプラや美少女プラモを中心に改造や全塗装を行っていくチャンネルです。よかったらチャンネル登録よろしくな。さて、今日作るプラモを見ていきましょう。今日作るのはアルカナディアシリーズのユクモです。来ましたね、ミコ服、俺の大好物。さあ早速作っていきましょう。さて、ニッパーとペンチを取り出し、一気に組み上げたユクモがこんな感じ。でかくてもふもふな尻尾、たまらんですね。そしてなんといってもミコ服のミニスカート、ここがいい。そして何よりもこのミニスカート、ローアングルで眺めると中身が見える。とてもいい作りになっているっていうことだ。しかし見てわかる通り一つ問題点がある。この尻尾がだいぶ大きいため、台座なしで立たせようとすると後ろに傾く。そのため今回は専用の台座を作ることを推奨するぜ。さて、ここからはいろいろなギミックを見ていこう。まずはスカート周り。スカートにはしっかり可動ギミックがあり、ポーズを取らせる際に邪魔にならないようにスカートが可動するようになっている。そのためこのように女の子座りができたり、膝立ちポーズも取らせられるってわけだな。そしてスカートの中も見てほしい。スカートの中といえばパンツの上からはあまり作り込まれてない場合があったりするじゃないですか。それがどうだい、お腹周りまで作り込まれているってわけだ。こいつを作っている制作者たちは変態紳士の心を分かっている素晴らしい人たちっていうことだな。はっきり言って最高だぜ。だいぶスカートについて語ってしまいましたが、その他の部分を見ていきましょう。まずは腕と足を見ていこう。腕は装飾がないいつもの腕があり、付け替えで巫女用のこのヒラヒラした腕も付属してくる。これを付け替えることにより一気にまた巫女っぽくなっていく。さらに足は膝関節が見えないように作られており、まあとにかく見た目がとても綺麗だ。そして見てほしいのは足首周り。ここ割と一体造形のように見えるが、だいぶ細かくパーツが分解されているため、塗装をする人にとってはとても作りやすいキットになっている。さらに右足には交換で白ニーソが付属している。そう、右足だけなため左右非対称なデザインになる。そのため見ていても、そして組み替えた時も楽しくなっている。交換ギミックはこの手足だけではなく、ここの帯には細かいのだが一部を取り外すことが可能で、結び目と鈴を取り付け可能だ。さらに胸パーツも2種類あり、こちらも何もない状態のとリボンと鈴付きの2種類を選べるってわけだぜ。さらにこのプラモの重心をおかしくしている尻尾も見ていこう。こちらの尻尾も2種類あり、今つけている尻尾は先端の白い部分が固定されていて動かない代わりに、中間部分がボールジョイントになっていて角度調整が可能になっている。そしてもう一つの尻尾は今度は中間に関節がなく、その代わりに先端の白い尻尾の部分には装飾があり、角度をつけるために調節ができるようになっているため、どちらの尻尾をつけても遊んでいて楽しい出来になっている。さらに尻尾の根元のリボン状の結びにも2種類のサイズがあり、大きい方にはこのようなヒラヒラしたシデがつけられるようになっている。だがしかし結び目にはそこまで大きさは必要ないよっていう場合にはシデはつかないが、この小さい方もおすすめだ。これで体周りの付け替えパーツの紹介は終了。次に武器パーツ。武器は杖なのだが、この杖隠し刀という設定らしく、この杖の他に杖の持ち手がついた刃がついてくる。そう、抜刀と入刀はできない。そこはちょっと残念ではある。そして最後に手や顔の交換パーツ。顔は全部で4種類、手は全部で6種類。そして言い忘れていたのだが、スカートは前の部分が2種類。さてこんな感じに一気に見てきたが、
巫女服という稼働がなかなか大変そうな作りだが、スムーズに動かすことができ、さらにプロポーションも素晴らしい出来になっている。だが、ただ一つ、俺視点から一つだけ不満がある。このキットは、スケベじゃない。とても可愛いんだ。可愛いんだけれど、スケベじゃない。この動画を見ている変態紳士皆さんは、確かにそうだな、と思える不満だと思う。なので今日は、この可愛い巫女のユクモを、俺たち好みにスケベに改造して、夏らしくしていこうぜ。それでは改造いくぜ。まずは合わせ目処理から。合わせ目にはミスターセメント SP を使い、溶剤をパーツの隙間に流し込み、両サイドを強く押さえつけ、中から出てきた溶剤をよく乾燥させたら、スポンジヤスリ240番から600番で表面を整えるぜ。だが、そのまま合わせ目を消すと塗装した時剥げてしまうところがある。そこが肩や足首の関節。ここにはパーツ同士の隙間がないため、塗装をした時曲げたりすると剥げてしまう。そこで少し関節周りを削り、パーツとの隙間を作り塗装した時、塗装が剥げないようにしていくぜ。さらに頭部の部分は塗装が大変にならないように後はめ加工できるようにしていく。髪の毛の接続部分を切り落とし、肌パーツの部分をヤスリで表面を慣らしたら後はめができるのかをよく確認して、それでから髪の毛の合わせ目を消していくぜ。その他服などでうまく合わせ目を消せない部分にはタミヤエポキシ造形パテを使い隙間を埋めていくぜ。さらにプラモで絶対に見るパーティングラインはデザインナイフで一度カンナ掛けをし、筋が消えてきたらスポンジヤスリ600番でヤスリ掛けをして表面を整えていくぜ。さてここからはスケベな改造。まずはお腹周り。お腹周りは凹凸がはっきりしてないので、ヤスリでお腹周りの凹凸をはっきりさせるぜ。その後パテを使いお腹や腰の肉を作ったら紐パンっぽくなるように細長くパテを持っていくぜ。さらに両サイドには本来スカートで使うリボンを程よく加工して取り付け、下着のディティールをアップさせていくぜ。だがお腹周りを作り込んだのに中が見えなきゃ意味がない。そこでスカートの両脇はいい感じに三角に穴を開け、内面を覗けるようにしていくぜ。次に胸周り。ここはもっと露出させドスケベにしたいため、まず脇の下を粗削りでいいので服と肌パーツの合わせ目を消すぜ。前面の服パーツも大胆にヤスリ掛けをし、服の横の部分を削ぎ落としていくぜ。それを本体にはめ込み、横にパテで横乳を作りドスケベにしていくぜ。パテを持ったりしたらもう付け替えのリボンは諦めたのって思うだろうが、このパテを盛る前に 3mm の穴をしっかり開け 3mm の磁石を仕込んでおいたぜ。反対のリボンにも少し小さめの磁石をセットすることにより、胸の服のパーツを付け替えることなくリボンを取り付けられるってわけだぜ。さて横乳とリボンの問題がなくなったら、今度は背中の肩甲骨をしっかりヤスリ掛けで形をくっきりさせていくぜ。仕上げに着物のラインには 0.1mm から 0.2mm のタガネで筋彫りをして、後で墨入れをしやすくしたり塗り分けをしやすくしていくぜ。そしてできた胸パーツがこんな感じ。いい感じの横乳。そして塗ればはだける後ろの背中。完璧だ。あとは細かい部分をヤスリ掛けやら何やらをしていき、下処理は終了。大体の下処理が終わったら一度細かい塵やゴミを洗い流し、よく乾燥させたら塗装いくぜ。まずはガイアマルチプライマーを全体に塗り、塗装の食いつきを良くさせていくぜ。次に肌や尻尾、髪の毛にはサーフェイサーパステルピンクでピンク色に塗っていく。よく乾燥したら肌にはノンフレッシュとフレームアームズガール FG03 を混ぜ肌色に塗っていく。その後オキサイドレッドなどを混ぜ陰影をつけていくぜ。髪の毛にはピュアホワイトに軽くマイルドオレンジとコーラルオレンジを混ぜ薄オレンジ色に塗っていく。その上からピュアホワイトでハイライトをつけトップコートのクリアでコーティングをしていくぜ。よく乾燥したらコーラルオレンジとマイルドオレンジを多めに混ぜ陰影をつけていく。
だがつけた陰影がこんな感じになる。ハイライトと影がよくわからなくなるため、ここでメラミンスポンジを使い塗りすぎてしまった陰影をこすり取っていくぜ。しかしここでこすりすぎると下地とハイライトをこすり取ってしまうため、こすりすぎには注意が必要っていうことだぜ。こすった髪の毛がこんな感じ。ハイライトと陰影がはっきりしていい感じの髪の毛になるってわけだぜ。これを尻尾などにもやっていく。次に武器パーツ。武器にはミスターフィニッシングサーフェイサーブラックを使い黒く染め上げ、その後パールマーズダークブルーを使い青黒いメタリックに持ち手を塗り、乾燥したらマスキングをしてパールカッパーで塗り分けをしていくぜ。服などにはミスターフィニッシングサーフェイサーグレイを使い一度灰色に塗っていくぜ。その後ピュアホワイトとスカイブルーを少し混ぜ薄水色に塗っていく。さらにコバルトブルーを少し足し、袖の部分などの先端に軽くグラデーション塗装をしていくぜ。スカートなどにはピュアブラックにパンツァーレッドとコバルトブルーを混ぜ黒紫色に塗り、先端にはパンツァーレッドを薄くグラデーション塗装をしていく。さらにスカートのフリルの部分にはブリリアントピンクにピュアホワイトを少し足しピンク色に塗っていくぜ。そして帯にはパンツァーレッドにコバルトブルーを少し足し赤く染め上げていくぜ。さらに紐の先端の部分にはコバルトブルーを少し塗り、さらに純色シアンをグラデーション塗装していくぜ。仕上げにクリアパープルをグラデーション塗装をしていくことにより幻想的で綺麗な帯に仕上がるってわけだぜ。ちなみにその他のリボンにもクリアパープルを少し足しグラデーション塗装をしたぜ。さてこれで大体のエアブラシによる塗装は終了。ここからは細かい作業。まずは幻想的な帯に合わせて爪に使うためのこのネイルシールの桜柄を程よく全体に貼っていくぜ。そしていい感じに貼れたスカートの模様がこんな感じになるぜ。美しい。さらにスカートには湯沢屋で買ったメッシュを程よく切り裏面にエポキシ接着剤で接着。メッシュの効果により直に肌を見るよりセクシーに見えるってわけだぜ。あとは顔の化粧。エナメル塗料のホワイトとレッドを混ぜ口を大雑把に描き綿棒にエナメル薄め液を染み込ませ口元を整えていくぜ。フェイスデカールは付属しているデカールを使い顔に貼り付けていくぜ。目が腫れたらチーク。100均で買ってきた化粧品でチークを描いていくぜ。この時チークをつけすぎてしまった場合はティッシュなどで調整すると綺麗に仕上がるぜ。最後にトップコート。艶消しとクリアを1対1に混ぜ全体に塗っていくぜ。これで全ての作業は終了。あとは組み立てれば完成。これが俺のドスケベユクモだ。
さて、いかがだったでしょうか。今回のユクモの改造は。なかなかドスケベに、そして何よりも淡い色合いのおかげで夏っぽくもなって個人的には完璧だと思っているぜ。そして今回のこのユクモもオークションにかけるのって思っている方もいると思うのですが、少し迷っているぜ。迷っている理由は俺の性癖がバニーミコタイマニンだからだ。もしこのユクモも売ってくれよって熱いコメントが多かった場合はオークションにかけようと思っているぜ。そんなこんなで今日の動画もこんな感じ。今日の動画も面白かったよ、楽しかったよって思った方はチャンネル登録、熱い高評価、熱いコメント待っているぜ。もう一人の僕、相棒。まずはユクモお疲れ様。もう一人の僕、そろそろ美少女作りはいいんじゃない？何？どういうことだ？君美少女ばかり積みプラを崩しているけどガンプラもヤバいからね。そうだった。だがプランはある。なんだって？水星の魔女で登場したあのファラクトを魔改造するぜ。自信があるようだね。ああ、最高のデュエルにしてやるぜ。だが積みプラを取り出すときはみんなは気をつけようぜ。それでは次回の動画でまた会おうぜ。またな。